たちの隠れ家はいつまでも森のこのレビーの中で、暖かさと優しさ何にも変わらないまま、飛べなくて悔しくて流れ落ちた昨日の奇跡は、手に入れた鍵と捨てた涙、もどかしい気持ちはもういらない、虹色の夏が始まる。空間島っていうなんてことない島の、ラーゼンボーデンっていうなんてことない村、そこでなんてことない日々を暮らしていた錬金術師の私、ライザリン・シュタウトは今とんでもない出来事に直面して、暮らしで腕が鈍ったのかライザー、助けに入ってやられてたら島中の笑い者だぞ。ぶつかるのは僕とボスに任せて、援護お願い。ちょっと調子悪いだけなのに言いたい放題。ライザー大丈夫なのか。うん、アガテ姉さんは守り手さんの方をお願い、まだ他にも敵がいるかもしれないし。休暇で帰って早々こんな目に遭わされるなんて、卒業前の骨休めどころじゃなくなっちゃったな。そうか、俺は夏にライザと会うってだけで何かあるんじゃないかと身構えてたかな。確かに怪しい島の偵察に駆り出されるとか帰る前は想像もしなかったね。これぞライザって感じ。あんたたち私を何だと思ってるわけ。何か、そうだな、とんでもないことを呼び込む大変なやつってところか。冷静に答えられても困るんですけど。えい、もう手早くやっつけるよ二人とも。うん、今なら攻撃が通りそうだよ。
はあ、なんとか片付いたけど、やっぱりこの近くじゃ見たことない魔物だね。ライザー大丈夫？今の戦いで怪我はしてないよね。さっき言ってた調子が悪いってやつか。どうして出発前に言わなかったんだ。ごめん、ここに来てから急に頭が重くなって。怪我人も出たし一旦戻るか。危険な場所と分かっただけでも収穫は収穫だ。博士、構わないな。ああ、こいつらでは先に進むのは危険すぎる。まずは帰って報告すべきだろうな。すまない。いや、お前は立派に役目を果たした。怪我の方は責任を持って面倒を見る。ライザーだと、ブルネン家の跡取りらしくなったって褒めてあげようと思ったのに、もうまあ勘弁してあげてよ。ようやく修行の成果を試せたのが嬉しいんだと思うし。おい、タオ。ほほう、どういうことか詳しく聞かせてもらえますかな、タオ君。ナイザが島に帰った後、しばらく僕やレントと一緒に剣術や遺跡探索の修行をしてたんだよ。いつかみんなと冒険に出るためにって熱心にね。引き上げるぞ。怪我人に肩を貸してやれ。本人は真剣だったんだ。自分で言っといてなんだけど、あまりからかわないであげてね。はいはい、分かってます。痛い。何これ、声どこから。痛い。栄養術師く痛い。頭に響く。これは何、誰。何時栄養を置いてる錬金の術師、手塚らの鍵まで回転の牛に至れ。今のはライザー、帰るよ。私たちがなぜこんな危ないことをしてるかというと、話はほんの一日前。だから水路から遠くても淡水化装置があればみんな簡単に水が得られるんですってば。実演はしたし、私も飲んでみたじゃないですか。一体何が不満なんです。その装置に不満があるのではない。ただ水とは島の水源からもたらされる神聖な恵み、便利とか不便とかそういうものではないのだ。お主の錬金術の腕は認めるが。驚いたな、ライザが古老と損壊でやり合ってるよ。あの悪ガキが随分偉くなったもんだね。父さんやランバーが言うには村でも何かと頼りにされてるそうだ。まったく、あの悪ガキがね。お薬から爆破まで何でもやります錬金術師か。せっかく夏季休暇で帰ったのに遊ぶ暇はなさそうだ。どうせならパーティーを誘ってやればよかったんだ。来たがってたんだろ、空剣島に。
彼女は軽々しく王都を出られる身じゃないし。コロだって私の腰痛の薬を使ってるくせに。それとこれとは話が別じゃ。こんな私のなんてことない当たり前の日々が唐突に終わる。コロ、ライザ、大変だ。とある予感がした。何事じゃ、創造師。エリプス湖の湾口に突然島がいくつも現れたんだ。え？またあの夏が始まる。どこまでも眩しくて騒々しいあの夏が始まる。そんな予感が。なんと、あの島には魔物まで。真っ先に物見を出した意味はあったようだ。それよりボス、本当に怪我はないんだろうな。お前は子供の頃から強がりだから。やめろ父さん、心配するのは俺じゃなくて、もうすぐ島に来る交易船の方だろ。それはそうだが、交易船が来るまで日数もない。迂闊に湖に入って座礁しなければいいのですが、一応小回りの利く漁師に外界を見張らせています。ランバー、港に交易船を見つけた者と安全に誘導した者に報奨金を出すと布告を。はい、わかりました。事件は大変だけど、島のみんなはうまくやってるみたいだね、ライザ。ライザ？ん？あ、何タオ？何って、本当に大丈夫なの？まだ頭が重いんならお医者さんに。ああ、なんとなく考え事してただけ。頭の方はもうなんともないから。ならいいけど。ライザ、今度の怪我人に与える傷薬を頼めるか。はいはい、お任せあれ。ああ、損壊の決意はうやむやのうちにお流れかな。あの島の件で何か手柄を立てれば、コロもさすがに許してくれるんじゃないか。本当にそう思ってる？そうであってほしいとは思ってるぞ。このやりとり、やっと島に帰った気がしてきたよ。里帰りの学生さんはのんきですこと。私の方はしっかり錬金術の依頼を果たすとしましょうかね。素材は確か切らしてたっけ。取りに行かないと。
りの素材なら森で集まるかな。村は大騒ぎだ。どこもかしこも混乱してる。私たちが取り除ける不安もあるはず。できることはやっていこう。どこか行くのか。こんな場所もあるなんてな。さて、今回はどんなものと出会えるかな。私は最高の錬金素材と出会いたい。チャー、いいもの手に入るかな。どんな素材も無駄にならないからね。チャー、とりあえず集めておくか。さあさあ集めちゃいましょうね。この辺りで薬の素材が取れそう。見つけた。うん、必要な分は集まった。あとは隠れ家に戻って調合するだけ。早く作って持って行ってあげよう。見つけた。ライザなら有効活用してくれるよね。あ、見つけた。素材よし、構えよし。それじゃあ始めよっか。何作ろうかな。入れる場所は、材料は、入れる場所は、材料は、入れる場所は、どれにしようかな。よし、いけ。できた。さて、これを港のアガーテ姉さんに届ければ依頼も達す。またあの時みたいな。頭にレシピが。ひらめいた？一体何だろうこれ。ねえ、
なんだかよくわかんないけど、とにかく調合して確かめてみよう。これは鍵だよね。なんでこんなものが。ダメだ、何も感じない。秘められた力とかがあるのかと思ったんだけど。仕方ない、とりあえずアガーテ姉さんに薬を届けに行こう。アガーテ姉さんは港で待ってるはず。早く私に行ってあげよう。どこか行くのか？移動も多いし、身軽な服装を選んで正解だったな。ねえボス、そういえばちょっと痩せた？体を動かすようになって多少引き締まったかもな。いいもの手に入るかな。どんな素材も無駄にならないからね。有効活用してくれるよね。とりあえず集めておくか。集めちゃいましょうね。これ
で、これで。アガータ姉さん、薬持ってきたよ。ありがとう。これが報酬だ。島への偵察分上乗せしてある。そんないいのに。仕事にはそれに応じた対価が支払われるべきだ。タオの分も入ってる。後で分けてやって。驚いたな、地震か。あんた空剣島は初めてかい？確かに久しぶりだが、ここじゃ珍しくもないぜ。地震？なんで？今の空剣島にそんなことあるわけ？おいおい、驚きすぎだろ。ライザー？一体どうしたんだ？遅いぞ、ライザー。地震なんて一体どういうこと？最近また起きてたの？私たちが直して以来、今のが初めてよ。話すより、まず島の心臓に行こう。浮上装置が？タオ！わかってる！タオ、まだか？ちょっと待って！今見てる！干渉を受ける異常物体。やっぱりそうか。大体わかったよ。簡単に言えば、浮上装置がより大きな力に押されて不安定になってる。より大きな力？それって、もしかしてというまでもないな。あの軍刀か。やっぱり錬金術に関係するものだったんだ。本格的に調べなきゃ。でもそのためには。ライザ、どこに？バレンツ商会に行ってくる。バレンツ商会って、あ、こいつはますます騒がしくなりそうだな。いらっしゃいませ、ライザリン・シュタウト様。お嬢様へのお手紙なら、ちょうど北への便が。そうじゃなくて、お願いします。なんでございましょう？例のあれ、あれです。前からクラウディアが用意してくれてた。クラウディアお嬢様の、もしかして緊急連絡用の早馬のことでしょうか？そう、その早い馬。お手紙はお持ちでしょうか？ちょっと待ってください。はい、確かに受けたまわりました。あいつらに連絡したのか？うん、急いでたから一言しか書かなかったけど。大丈夫、きっと理解してくれるよ。返事を待っている間は。そうだ、他にも島の出現で困っている人がいるかもしれない。タオとボースにも協力してもらって、手伝えるものは手伝っていこう。
どこか行くのか？何かやらないといけないことがあったような気がするんだけど。メモとか残してないのか？私がそんなに几帳面に見える？なかなかいい大きさじゃないか。するよね。何度経験してもワクワクするね。ワクワクするよね。宝探しは冒険の醍醐味。王都の恐ろしい物価を経験しちまうと、空剣島が天国に思えてくるな。
どこか行くのか？ライザ、いいところへ。コロ、こんにちは。腰の具合はどうです？例の島騒ぎで駆け回らされてまた悪くなったわい。島の出現で周辺の魔物も動揺しておるようでの、あちこちから被害報告が上がってきておるのじゃ。それなら俺たちでも引き受けるか？うん、全部は無理かもだけど少しなら手伝えるよ。本当か？それなら対岸にたむろしている魔物の掃討を頼む。よし、任された。早速行ってみよっか。ああ、うん。対岸にも魔物が集まってるみたい。どうやら魔物も異変を察知しているみたいだな。僕らより敏感なのかもしれないね。ライザなら有効活用。忙しそうだね。ライザか。まあ仕方のないことだ。これだけの非常事態だからな。ん？何？アガテ姉さん、例の島ではすまなかったな。守り手と言いながらお前たちの足を引っ張るばかりで。あれはしょうがないよ、初めての場所だったんだから。それでも守り手の中には気にするものが多くてな。私もその一人だ。アガーテ姉さんは十分強いのに。褒めてくれて嬉しいが、私以外の連中もできれば腕前の底上げをしたい。そこで普通より丈夫な武器を用意してほしい。訓練に使いたいんだ。なるほど、そういうことなら喜んで引き受けましょう。さて、どんな武器を作ろうかな。こんな感じでやってみよう。
武器の素材はあったかな。来てくれてありがとう。何をお探しで。ありがとう。なければ対岸まで取りに行こう。物価を経験しちまうと空剣刀が天国に思えてくるな。これで、はい、ご注文の品。思ったより立派なものを作ってくれたな。ありがとう。これが報酬だ。毎度あり。結構切れるから気をつけてね。ああ、これをしっかり扱える程度には鍛えるよ。やあ、ライザ。見てたよ。守り手の武器まで任されるようになったんだ。今日のはたまたまだけどね。やっぱりみんなあの島のことで緊張してるみたい。ねえライザ、あの島ってやっぱり。うん、錬金術に関連する何かだと思う。そうだよね。もしかして遺跡とかも眠ってるのかな。みんなが来る前に一人で探索に行ったらダメだよ。島を動かす錬金術なんて危ないに決まってるんだから。分かってる。ちゃんと我慢してるよ。我慢するほどには行きたいのね。とりあえず集めておくか。ついてくる魔物がいるのよね。出入りしすぎて仲間と思われてるとか。よっ、いいもの手に入るかな。えい、ボースと戦うなんてちょっと不思議かも。ライザの錬金術期待してるぜ。やったね、ライザ。貴様を切る。しまった。見切れるか。よし、一匹やっつけた。やったね、ライザ。終わらせる。二頭で決める。終わらせる。この、あたしたちの勝ちだね。この調子でいこう。見つけた。敵のお出ましだ。気をつけろ。ボス、一緒に戦おう。やってやろうぜ、タオ。一匹やっつけた。やったね、ライザ。二頭で決める。最後だ。行くぞ。くっ。あたし、まだまだ少しでも早く。お前らに追いつかねえとな。さあさあ、あつ、なになに。鍵が生まれた。鍵を生成する鍵か。これが何かはよくわからないけど、自分で出向いて確かめないと。高名な錬金術師様がおられると聞き及んでおります。すっげえ。俺にも教えてくれよ、錬金術。バカにするでないぞ。わらわは娘っ子ではないわ。旅立ちは楽しいもの。お土産を持って帰る時のことを思えばいいだね。そうだね。いい匂いだね。
減ってきたな。懐かしい気配がするな。キル、成長したな、ライザ。レンと共に戦えるのを嬉しく思うぞ。やっと見つけましたよ、父さん。見せてあげるわ。よし、新しい鍵ができた。鍵にこんな力があるなんて。扉を開けるだけの鍵じゃない、特別な力が持ったものみたいだ。少しでも早く追いつかねえとな。決める。